はい、皆さんこんにちは。今回は第87回ということで、とうとう最終回になりましたね。はい、非常に長い話でしたですけどね。まあ去年が戦後70周年でしたっけね。はい、ということで、まあ、オバマ大統領も広島を訪問しましたし、まあ、そういう意味でちょっとね、関連性が大きくあると思うんですけども、最後なりましたけど入っていきましょうか。Hiroshima today is a bustling hodgepodge of a city with a population near 900,000, almost three times what it was before the bomb. で、今日広島はって書いてますけども、これは戦後まだ間もない頃だと思うんですけどね。バスリングっていうのはもうなんかこうざわざわしたっていうかね、ものすごくこう活気があるような感じですね。ハッジポッジっていうのはごたまぜっていうんですね。いろんなものが混ざってるということですね。何か with population near 900,000 だから人口がこの時で、90万人近いと。ね、人口でもう非常にこう何ですかね、活気のある騒がしい、いろんなものがごちゃごちゃ混ざったような都市だと。でこの90万という人口は、まあ、爆弾が落とされる前のほぼ3倍に増えてるわけですね。 The citizens that seldom talk of August 6, 1945広島の市民はもう1945年8月6日のことについては滅多に話さないと。これは広島原爆の日ですよね。Those who still show signs of their injuries tend to keep to themselves, often suffering guilt that they lived while so many died. で、ここで書きますね。Injuries ですね。こう怪我のまだ跡が残ってる、そういった人を、そういうのをまだ見せてる、その残ってる人は、keep to themselves だから、まあ、例えば、服を着て隠せるんだったら隠すということですよね。隠す傾向があると、はい、怪我をまあ見せないと、見せたくないと。 Often suffering guilt that they lived while so many died、 たくさんの人が亡くなっているのに自分だけ生きているという、そういったまあ罪悪感に駆られてということですね。しばしば The A-bomb dome has been left standing as it was in all its gruesomeness as a terrible reminder。この原爆ドームはまあ、残っているままだと、立ってるね、そのまま残されていると。As it was、 そのままの形で。In all its gruesomeness、 gruesomeness っていうのはこの、まあ、おぞましさっていうんですかね。Terrible reminder だから、恐ろしい出来事の思い出させるものとして、そのおぞましさそのままの状態で立ったまま残されていると。Seeing it, sightseers shudder, avert their eyes, and pass on. それを見ると、sightseer だから、まあ、ね、なんていうんですかね。それをこの場合は、ただ見てる人ということですかね。まあ、観光客か、この場合はね。はい、観光客は、shudder っていうのは、ゾッと震えて、目をそらして通り過ぎてしまうということですね。まあ、これはちょっと戦後どれぐらい経ってるのか知りませんけど、まあ、数十年は経ってると思うんですけどね、まあ、数十年はいかないかもしれませんけど、大昔ベルリンの壁が崩壊する前にベルリンに行ったことあるんですけど、その時に西ドイツから電車乗って東ドイツに入ったんですけども、その東ドイツからいわゆるその時のベルリンっていうのは東西に分かれてましたから、その東ドイツをまあ横切って西ベルリンに入った、その西ベルリンの駅にですね、到着した時に最初に目についたのが教会なんですね。でその教会がまさしく、まあ原爆ドームとまで行かないまでも攻撃されて、第二次世界大戦で攻撃されて、その破壊されたままの状態で残ってるんですよね。これ多分今はあると思いますけどね。まあ、それから、あれから以降、ベルリンは行ってませんけども、まあ、ベルリンに行った方は、ひょっとしたらこれ目にしてるかもしれませんけど、多分今も残ってると思うんですけどね。壊れたままの教会がそのまま残してましたね。やっぱりこれ、リマインダーとして、ノーモアウォーっていうことですね。まあ、そういう意味で、
こういった教訓というんですかね、それを大事にするというのは非常に重要なことだと思いますよね。特に若い世代とか、まあ、私もそうですけども、戦争を経験したことがない私たちにとっては、こういった負の遺産というんですかね、これをこう風化させないで、戦争というのは本当に恐ろしいものですよと、特に原爆に関しては本当に恐ろしいものだということを、まあ、この本を通しても分かったし、今後も人類はね、さっきの、この前の H.G. ウェルズですかね、いいものも悪いものも破壊するけども、そのどっちかを選ぶのは人間次第だったということですから、ね、まあ、そういう意味では人間がその、ね、世界を滅ぼさないようにやってほしいもんですよね。さて次回はどんな本になるのか、ね、またそれはお楽しみです。